レンジャー、こんにちは、レンジャー鶴田です。今回の動画はじゃん、自衛隊の階級について皆さんに説明をしていきたいと思います。このチャンネルは自衛隊に関する動画をたくさん上げていますので、この動画が気に入ってくれたらいいねボタンを、あとはチャンネル登録もよろしくお願いします。それでは早速階級の説明をしていきたいと思うんですけども、こちらですね、自衛隊の階級表になります。で、自衛隊はですね、大きく幹部、曹、士、この3つに大きく分けられます。全体のこの人数の割合としては、幹部が2割、曹が6割、そしてこの士というのが、大体2割ぐらいになっています。この幹部というのはですね、部隊の指揮統率を行っている階級になりまして、よくですね、防衛大学校の生徒がいると思うんですけども、その生徒たちは自衛隊に入隊してきたらですね、すぐにこの階級になることになります。次にですね、この曹、この曹というのは自衛隊の主力の活動をする役職になるんですけども、全体の6割を占めるのでですね、実際に現場で活躍する自衛隊のメインを担うですね、役職になっています。最後にこの士というのが自衛隊の一番下の階級になりまして、一般装甲補正や自衛官候補生はまずですね、入隊して階級をもらえたら、ここの士というところから始まって、徐々に昇進をしていく形になります。私もですね、ここの士というところから始まってですね、2士、1士、士長と昇任試験を合格して3曹で退職する形になりました。ちなみにここにですね、括弧がついてるんですけども、こちらはですね、昔の軍隊と呼ばれた時期の階級というのを書いていまして、今の階級と、ちょっと呼び方がこう違ったりします。皆さんはよくこうアニメだったり漫画とかでですね、軍曹だったり何々大佐みたいな感じで聞いたことがあると思うんですけども、その階級がじゃあどれぐらいの役職なのかっていうのもちょっと比較しながら見ていただけたらと思います。一般的には先ほど言ったように、入隊したら一番最初にもらえる階級がこの2士という役職になります。で、この軍隊でいうと2等兵ですね。で、この2士で入隊したら、自衛官候補生は少し時期が異なるかもしれませんが、6ヶ月間ですね、新隊員教育というのを受けるんですけども、その間は、この階級、この2士という階級で過ごして、6ヶ月経ったらこの1士という階級に上がります。だいたい昇任をするときはですね、各部隊に昇任しますみたいな、申告みたいなものを毎回するような形になります。この時は本当に自衛隊の中でもペイペイですね、何もわからない、お疲れ様ですみたいな感じで敬礼をするぐらいしかできないぐらいの階級になります。一士から約1年間経ったら、この士長というものに上がっていきます。見ていただいたら分かる通りですね、数字が大きい方からどんどん小さくなっていくにつれて、自衛隊の階級というのは上がっていきます。本来はこの三士っていうものもあってですね、聞いた話だと自衛隊の工科学校の生徒は三士という階級でやっているみたいで、3、2、1で1まで来たらその階級の長に上がるような形になります。で、この士の特徴はですね、定年までいるっていうことが確約されてないっていうところがこの士の特徴になります。で、現場ではですね、本当にこう直接この曹の人たちの命令をこう受けて走り回る感じです。もうペイペイなので、あれ持ってこい、これ持ってこいみたいな感じで言われたものを全てこなしていくような感じになります。ここからですね、ここにちょっと点々があるんですけど、昇任試験っていうのがありまして、その昇任試験に合格をしましたら3曹という階級に上がります。で、こっちの軍隊の呼び方で言うと5曹ですね、なんとか5曹みたいな、聞いたことある人もいるかもしれませんが、その5曹になります。ここからですね、3曹、2曹、1曹、曹長、そして準尉という階級まで上がっていきます。先ほどの士という階級はですね、最初の6ヶ月、そしてその後1年後には、昇任するっていうのが、決まってるんですけども、この曹というのは、
どういうふうに承認するかっていうのは、ここの市長からですね、山荘に上がる間にですね、陸曹教育隊といって、それぞれ陸海空教育隊っていうのがありまして、その半年間承認者教育っていうのを受けます。その教育のですね、成績によってここの昇進するスピードっていうのはもう決まってくると言われていまして、早く承認したい人は命を懸けてそこの半年間だけですね頑張るということをやればですね、早く昇進することができます。よく聞くですね、軍曹っていうのはここの2曹にあたりまして、だいたい年齢で言うと、まあ、早い人だと20代半ばぐらいにはもうこの2曹になったりする人も、いるんですけど、40代で2曹の人も、いるぐらいですね、この2曹っていうのは幅広く、います。そしてその上ですね、1曹総長っていう感じで上に上がっていきまして、でここの順位っていうものがあるんですけども、順位というのはですね、ここの層のトップとなりまして、自衛隊っていうのはですね、飛び級っていうのがなくて、3層からいきなり1層とかっていうのはなれないことになっています。でこの順位っていうのは、この層を優秀な、まあ成績で卒業してですね、最終的にもう本当に辞める直前とかですね、かなり優秀な人だと、まあ50歳手前ぐらいでも、この順位っていうのにはなることができるんですけども、この順位っていうのは陸曹上がりでなるんですけど、一応扱いとしては幹部の扱いとなるみたいです。で次に、幹部の説明をしていきます。幹部は3位という階級から始まりまして、3、2、1位という感じで上がっていきます。最初は、防衛大学を卒業したらですね、特殊な感じなんですけど、この総長という階級になりまして、幹部の承認の教育っていうのを受けたら、この3位という、階級になります。でこの3位っていうのは小隊長といって、だいたい部隊の、まあ、20人前後の長としてですね、まあ、指示を出していったりとかするわけなんですけど、だいたい防衛大学校のですね卒業者はいきなりこの3位という階級から、まあ、任務を行うので、もう入った時点でいきなり部下がいるというようなことになります。でそこからこう上がっていくんですけど、だいたいこの1位だったり、この次の3佐っていうので中隊長クラスですね、まあ、僕がいたところだと、まあ、70人強ぐらいの人数の、まあ、長ですねになります。このイからサですね、3佐2佐1佐っていう感じになりますけども、軍隊でいう少佐中佐大佐くらいになってきます。ここの2佐1佐になると大隊長といって、中隊のさらに上ですね、中隊がまあ4つぐらい入ったところの長になりまして、このあたりからですね、僕らここのペーペーの人たちはもう関わることがなくなるので、本当に挨拶をするぐらいしかですね接する機会がなくなってきます。そしてここの佐というのが、さらに、昇進してくると、少補少そして最後に、幕僚長というところまでいきます。ちなみに私がいた第一空挺団のトップはですね、この少補という階級でした。で駐屯地の、まあ、トップの人になったりですねするので、ここの少補少幕僚長クラスになると、もうその人が駐屯地で歩いてると周りはもう敬礼をして、その人が通り過ぎるまでこう動けないみたいな、それぐらいめちゃくちゃ偉い役職になります。一般的には幹部から入隊するか、もしくはここのペーペーの市から入隊するかっていうので、変わってくるんですけども、だいたいこの総市っていうのは現場で実際に活動をこうする感じで、こちらの幹部は一番最初に言ったように指揮統率を、するので、その部隊にですね、まあ、命令をしたりとか、作戦の時に地図の中で戦略を練ったりとか、するような感じになるので、結構こっちは頭をこう使う、でこっちは自分の体をこう使うっていう感じなので、まあ、これからもう幹部になろうかな、それともまあ一般とか自衛官候補生から入ろうかなと悩んでいる方はですね、まあ、そういったこう違いが、あるんですよというところをですね、頭に置いて考えてみていただけたらと思います。以上で階級の説明を終わりたいと思います。それでは今日の動画はこれで終わりたいと思います。何か質問などあればですね、コメントによろしくお願いします。